おはようございます、うすきゆかです。おはようございます、うすきゆかです。うすきゆかです。うすきです。実は私、珍しい名字なんですよ。よく間違われる漢字があるんですが、こっちじゃなくて、こっちです。名字由来ネットというところで検索すると、この私の名字、全国順位が5186位で、全国におよそ2000人いると言われている名字です。九州とあと新潟だと佐渡にも多い名字みたいです。まあ、珍しい名字あるあるなんですが、100円ショップにハンコがない。こっちとら全部特注ですよ。ホームセンターや100円ショップでさっと買える名字に憧れました。で、新潟にはどんな名字が多いのか、今日は名字のランキングと全国と比較して、この名字実は新潟多いですよというものをご紹介していきたいと思います。それではまず名字のランキングを20位から11位までサクッと紹介していきたいと思います。第20位池田さん、19位山崎さん、18位吉田さん、17位金子さん、16位加藤さん、15位中村さん、14位丸山さん、13位本間さん、12位伊藤さん、11位山田さん。この名字、学年に1人はいましたよね。で、全国ランキングと比較するとこうなります。17位の金子さんは全国ランキングだと47位、そして丸山さんが全国ランキングだと78位のところ14位と、かなり健闘してますよね。ただここですよ、全国ランキング183位の本間さん、新潟だと13位という、まあ、私も新潟出身なので本間さんという名字の知り合いたくさんいるんですけど、新潟は多いと感じてたのであまり違和感なかったんですが、全国ランキングだと183位、大健闘ですね。では10位から6位です。第10位田中さん、第9位いからしさん、第8位斉藤さん、第7位長谷川さん、第6位阿部さん。はい、このあたりから学年というよりクラスで一人はいたよなという名字になりますよね。で、全国ランキングと比較するとこうなります。はい、斉藤さん全国ランキング41位、長谷川さん全国ランキング33位、そして阿部さんが全国ランキング25位と健闘しているんですが、もう目を引きますよね。第9位いからしさんは全国ランキング118位。まあ今私いからしさんと言っていますが、これが濁るいがらしさんの場合もあって、まあただ新潟だといからしという濁らないパターンの方が多いですよね。新潟市西区の地名でもいからしだと思います。新潟大学のキャンパスとかね。ちなみに全国いからしの会というのが三条市のいからし神社を拠点に開催されているそうです。では5位から1位です。第5位鈴木さん、第4位高橋さん、第3位小林さん、第2位渡辺さん、そして第1位は佐藤さんです。まあ、ここまで来ると学年はもちろんクラスで被り始める名字ですよね。私の人生で渡辺美穂さんと小林理恵さん3人ずついますからね。美穂、理恵、私は元気だよ。ちなみに全国ランキングと比較するとこうなります。渡辺、小林が健闘していますよね。ちなみにランキング外ですと酒井さん、田村さん、近藤さん、遠藤さんなどなどがいらっしゃいます。さあ、ここまで新潟の名字ランキング紹介してきましたが、ここからはこの新潟の名字ランキングから外れたんだけれども全国の名字ランキングと比較すると多いなという新潟特有の名字を紹介していきたいと思います。まあ、特有と言いましても全国に分布している名字でもあるので新潟だけのというわけではありませんのでご了承ください。あと集落ごとのめちゃくちゃ珍しい名字っていうのはまたいつか別の動画でご紹介します。それではいきますよ。関川さん、笹川さん、内山さん、村山さん、小熊さん、土田さん、塚田さん、玉木さん、
品田さん、星野さん、小野塚さん、風間さん。一度は人生で出会ってるんじゃないですか。山際さん、新保さん、熊倉さん、南雲さん、平沢さん、笹毛さん、下鳥さん、鶴巻さん、ほかりさん、坂爪さん、梨本さん、小俣さん、山岸さん、石黒さん。ちょっと多いのでここら辺でストップします。懐かしい同級生の名字、職場にいるあの人の名字、ご近所さんの名字ありましたか？新潟だとよくいた名字だけど、県外に行くとあれ、なかなか出会わないなという名字かもしれませんよ。そして私の名字薄木は、全国順位5186位でしたが、皆さんも自分の名字が何位なのかなとぜひ検索してみてください。概要欄にアドレス貼っておきます。以上、薄木ゆかでした。